はい、今回ですね、4563アンジェスのですね、解説をしたいと思います。この銘柄4月ですね、まあ、20万からですね、まあ、25万、6万の間をね、ボックスの動きでしたけれども、5月に入ってですね、しっかりとこう抜けてきてますね。で、一度5月8日はですね、上髭長陰線に叩かれてますけども、まあ、その後はこう、まあ、横ばいの持ち合い、まあ、三角持ち合いのようなですね、動きになってきておりますので、このまあ上値のラインですね、ここを抜けてくるとですね、またブレイクでね、動きが良くなるんではないかなと思いますね。で、ターゲットとしてはですね、こちら今月足のチャートね、切り替えてますけれども、ちょうど一目均衡表の雲の上限ですね、45万円あたりがですね、雲の上限になりますので、まあ、ここをね、目指す動きになるんではないかなと思いますね。で、もう一回日足の方ね、戻しますけれども、まあ、逆に今度下振れた場合ですね、この持ち合いをですね、持ち合いをこう下振れてくるとですね、今度は逆に崩れる形になってしまいますので、まあ、下がってきても基準線とかがね、まあ、なんとかサポートしてくれればね、まだいいですけども、そこを割ってきた場合ですね、ちょうどこの4月後半のこの高値近辺ですね、4月後半の高値近辺、本来でしたらこうね、サポートにならないといけないですが、そこを割ってくるようだとですね、もう完璧にこう持ち合いもね、下に崩れてしまいますので、そうなるとちょっと警戒ということになりますね。まあ、要はの持ち合いからですね、上振れてきたのを確認してね、参戦してもまあ遅くはないかと思います。では以上でアンジェスの解説を終わりたいと思います。ありがとうございました。